日本風のお弁当作りが注目されていました。弁当として海外にも広まる日本のお弁当、特に可愛らしいデコ弁は人気となっていますが、さまざまなレシピを紹介するテイストメイドさんからはそんな一つが紹介。ベアーズ&ビーズ弁当ボックスと名付けられたそのレシピでは、おにぎりやゆで卵をアレンジが主となっており、黄身などでお米に色をつけつつ、チーズや海苔で顔を作り、可愛らしいクマさんを作り上げています。この話題に海外のネットユーザーの方々からもコメントが寄せられています。